クレア。B、次のレースの準備はいい？もう準備万端で待ってるところだ。ビーストと自分の車、どっちを使う？ビーストに一暴れしてもらおうか。猛獣をずっと眠らせておくのはもったいない。まったくね。それじゃランチョで会おう。ええ、すぐに向かう。死ぬかもとか思わないのか？え、今回のレースで？別に今回だけじゃない。可能性はもちろんあるが、次のレースでもその次でもな。私の友達は古いトースターで感電死した。だからほら、人生なんてなるようになるだけよ。俺たちは勝てると思うか？ルイージがいるからね。しかも今日のガンナンはマゴットだし。手ごわいのか？凶暴な女よ。でもあなたは気にしなくていい。とにかく運転に集中して。じゃ、私はちょっと点検に集中するから。わかった。ディーン・ラステルって知ってるだろ？マットに借金してたらしいが、だから殺されたろ。殺されたんじゃねえ。あいつは単に自滅しただけさ。マットに借金があったのは事実。4000 AD ほどの。だがそれを苦に自殺したわけでもない。議員はレースの賞金で金を返すつもりだったんです。一世一代の大博打。結果は大失敗に終わったわけだ。おい、カルロス。こんなところで何してるの？あ、そう。お前の顔を見て思い出した。今日はゴミの日だったな。
らせるかよ。話しておきたいことがあるの。わかった。ちょっとそこに座りましょう。すごい。いい眺めだ。でしょ。昔、デインとよくここに来たの。ねえ、話って？ディーン、私の夫のことは覚えてる？ドライバーだったんだよな。夫はとにかく優しい人で、もともとは友達だったの。私が手術を受けるとき推薦を持ってきてくれてね。素敵だな。12年結婚してたんだけど、彼15年の記念には私にインプラントデビューさせるって口癖みたいに言ってた。そういえばクロームは一切つけてないんだな。機械は好きだけど、機械になりたいとは思わないの？それって変？少しな。でもいいんじゃないか。ディーンがまだいたら今頃インプラントの一つや二つは入れてたかもしれないけど、タラレバの話をしてもしょうがないしね。なぜディーンの話を？今になって突然。彼は去年決勝レース中に死んだの。でもあれは普通の事故じゃなかった。このレースと何か関係が？まあね。ディーンは殺されたのよ。殺人犯の名前はピーター・サンプソン。腐り切ったコーポの犬よ。それでディーンに一体何があったんだ？ゴール直前のストレートでサンプソンは私たちの前を走ってた。ディーンが諦めて速度を緩めたら、サンプソンが急ブレーキをかけてきた。ディーンも止まろうとしたけど制御を失って。だがレースってそういうもんじゃないのか？奴の前には何の障害物もなかったのよ。わざわざあんなことしなくても勝ててた。そいつは何者なんだ？私にとってはライバルの一人に過ぎなかった。でもディーンは昔からサンプソンとはいろいろあったみたい。二人は揉めてたのか？ディーンは決して認めなかったけど、そうね、何かしらの因縁があったみたい。レースになると感情むき出しで、サンプソンに負けるとディーンはひどく悔しそうにしてた。念のため確認するが、殺されたっていうのは確かなのか？確かよ。スタート直前まで言い争ってたから。絶対に殺してやる。レース中にか？レースで死者が出るのはしょっちゅうだから絶対に怪しまれない。そもそもルールを破るわけでもないしね。サンプソンが出場しなかったらどうするんだ？とにかく自己顕示欲が強いやつなの。絶対に出場する。
しかも去年のチャンピオンだから連続制覇を目指すに決まってる。ねえ、俺に復讐の手伝いをしろってか。勝敗よりもサンプソンを殺すことが重要なの。だから運転より。騙してごめん。サンプソンが事故死するのは別に構わないが、処刑に手を貸すことはできない。それでいいか？分かった、それで十分よ。あまり期待するなよ。それに復讐をしたところで心は晴れない。ただ人殺しになるだけだ。私はそうは思わないけど。まあいいわ。じゃあ決勝で。